はい、おはようございます。今日の、安全運転の心得、12項目から、最重要項目ということで、4項目抜粋してお話しします。今日は、ご覧の通り、朝から雨模様ということで、運転には十分注意するように、そこで、4項目、まずスピードの抑止、車間距離の保持、カーブの前でスピードを落とすこと、常に、心にゆとりを持って運転すること。以上です。よろしくお願いします。